ライトインポップにもっと鉄道を。毎日大阪駅チャンネル。5両目4号車女性専用車です。皆様のご理解とご協力ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。ご注意ください。天王寺行きは2番乗り場から発車します。約19分遅れてまもなく2番乗り場12時39分発普通天王寺行きが8両で参ります。危ないですが黄色い電子ブロックまで下がってください。2番乗り場はどうでも電車外回り京橋新町方面天王寺行きです。天満、桜宮、京橋、大阪城公園、最寄りの順に終点天王寺まで各駅に停まります。到着の電車、普通天王寺行きです。2番乗り場から外回り京橋鶴橋方面天王寺行き発車いたします。ドアが閉まります。ドアが閉まります。天王寺どうしてもその前にご注意ください。12時59分発普通天王寺行きは2番乗り場から発車します。電車は8両で到着します。足元白色三角列1番から8番で4列に並んでお待ちください。まもなく2番乗り場12時59分です。普通天王寺行きが8両で参ります。危ないですか。今まではどうでも電車外回り京橋鶴橋方面天王寺行きです。天満、桜宮、京橋、大阪城公園、最寄りの順に終点天王寺まで各駅に停まります。
ドアが閉まります。ドア閉めます。コロナにご注意ください。電車は8両で到着します。足元白色三角印1番から8番で4列に並んでお待ちください。この電車の前から5両目4号車は女性専用車です。皆様のご理解とご協力をお願いします。 The local train departing at 1304 bound for Kyobashi and Tsurubashi will be leaving from まもなく2番乗り場で13時4分発普通京橋鶴橋方面行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックはお下がりください。2番乗り場電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。鶴橋方面行きです。この電車の前から5両目4号車女性2番乗り場から外回り京橋鶴橋天王寺方面行き発車いたします。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ドア閉めます。外回りご注意ください。食べ物にご注意ください。